キットゥーンズをチャンネル登録して楽しい冒険を始めよう。ペット通訳機言ったでしょ、ルアはすごいの。なんで笑ってるの？ルアが谷で一番面白い冗談を思いついたの。わあ、私も聞きたい。私もさっぱりわからないわ。私もルアがなんて言ったのか知りたい。落ち着いて二人とも、こんな時こそ占い師に頼ってみようよ。ティーナー、ああ、来ると思ってた。ん？何を知りたいの？あのね、当ててあげる。ルアがなんて言ってるのか知りたいんだ。ルアがなんて言ってるか？ならちょうどいいものがあるわ。それじゃない、それでもない。これだわ。翻訳ヘルメットっていうの。わあ、面白そう。それにガラスの飾りがすごくかわいいね。試してみよう。え？ルア、何か冗談を言ってみて。羊は草を食べてなんて鳴くか知ってる？うめえ、うめえだよ。ん？面白い。ねえルシー、週末ルアに来てもらってもいいかな？お願い、行っていいよね。ええ、行ってらっしゃい。海が乾かない理由を知ってる？タオルを持ってないからだよ。面白いね、笑いのセンス抜群だよ。他にもまだあるよ、見て見て。私は火星人だ、この星を侵略しに来た。地球的注意。私こんなに笑ったのは初めてだわ。笑わせてくれたお礼に流れ星のアイスクリームをあげるよ。私からは踊るシャボン玉。私からはキラキラの雪。ルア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 。ルア、帰るよ。ヘルメットを返して。え、帰りたくない、みんなを笑わせたい。ルア、コメディスターだもん。え、なんで？もっとルアと一緒にいたいの。すごく面白いんだもん。でも家に帰る時間よ。ねえルシー、そんなこと言わないで、あと少しでしょ。わかった、いいわ。寂しくなっても知らないよ、いい？それでは紹介しましょう、私たちのスーパースタールア。お休みは必要よ。みんなが木の下で待ってるよ。でも遊んでるのに。いいから、遊ぶのはまた今度ね。次は雲の上のステージだよ。え？ルアはどこ？見つけなきゃ。消防士のギャグはどんなオチだったの？うん、もうやだよ、お家に帰りたい。いたわ。ルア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 。他のは？ロボットをやって。こっちよ。ルアルアルア。大丈夫？ちょっと心配になって。もう冗談を言いたくないよ、ルシーと一緒に帰りたい。あ、しつこくしすぎちゃったね。でもね、すっごく面白かった。一日中笑いっぱなし。翻訳ヘルメットを外すね。また今度遊ぼうね。だって今日はもう疲れただけよ。ルシー、次ここに来るときはルアに無理させないって約束するわ。ファンタジーマジックティア。わあ、
いついた。おしゃぶり事件。スポット、夜中に吠えちゃダメって言って覚えたでしょ。信じられない、夢でも見てるのかな。本物だ。昨日の夜は本当にひどい目にあったのよ。怖くて全然眠れなくなっちゃった。ダイヤモンドのおしゃぶりなんてあるわけないわ。見間違いじゃないの？空を飛んでいたなんて。きっと夢を見ていたのよ。違うわ、窓から飛び出していくのを見たもの。そうよね、スポット。ふーん、確かに怪しいわね。スポット、ダイヤのおしゃぶりをどこに隠したの？スポットじゃないわ、ドッティが言った通りよ。ファンタジーズだ。ふーん、二人は何か知っているのね。もちろん知っているわ。ドッティがさまようダイヤのおしゃぶりを見たんでしょ。ほらね、私は嘘つきじゃないわ。伝説によるとダイヤのおしゃぶりは100年に一度夜にさまようそうよ。いたずら好きのお化けが取り付いていて、追い払うにはカップケーキがいいわ。さまようおしゃぶり？やだ、怖い。カップケーキを作らなきゃ。君たち、怖がることはありません。このミステリー、名探偵キャミーが解決してみせましょう。お化けが戻ってきてもみんなが一緒にいれば絶対負けるわけがないわ。私はやっぱり信じられないわ。お化けなんていないもの。この変装で証拠をつかんであげる。ちょっと、まだ寝ちゃダメよ、お寝坊さん。お化け退治のボトルとカップケーキをたくさん用意したの。ありがとう。ちょっと、食べちゃダメよ。これはお化け用なの。おいしいし、お化けなんて怖くないもん。もしかして後ろにいる？助けて！どうしよう、カップケーキを怖がってくれない。おいしい。いたずらお化けはカップケーキが怖くないみたい。みんなすっかり騙されてる。カップケーキいただきます。ドッティの顔二人にも見せてあげたかったな。謎はすべて解けたわ。お化けたちはコニーのカップケーキが食べたかったのね。次はこっちが驚かせる番よ。さて、おかわりを取りに行こうかな。やった、いちご味を持ってきて。私はチョコがいい。今よ。ほら、ケーキよ、いたずらお化けさん。痛い。わーい。カップケーキにやられるなんて伝説の通りだね。ごめんなさいね、からかっただけなの。お詫びにダイヤのおしゃぶりをあげるわ。ありがとう。すっごく楽しかったわ。私探偵ごっこ大好き。おかわりは？見て、青い涙よ。ファンタジーマジックティアー。Ha ha ha!
当番よ。わーい。お、うん、ちょっとはやっほー。あーい。え、ジェナ気をつけてよ。ねえねえ、今の技見てた？めちゃくちゃに飛んでいるところなら見てたわよ。毎日本当にひどいわ。もっと気をつけて飛んでよ。花をなくしちゃうところだったじゃない。私のラッパも危なかったわ。それに迷惑よ。うんうん、楽しんでもらいたかったのに、困らせていただけだったなんて私ってダメね。よし、もう二度と空を飛ばないわ。それなら誰の邪魔にもならないわよね。飛ばなければ風は吹かないし、ファンタジーマウンテンの何も動かないわ。捕まえてみて。ジェナ、ちょっといい？ん？マシュマロ雲を焼いてるんだけど、オーブンを見ててほしいの。すぐに戻るから。オッケー。音が鳴ったら飛んできてオーブンを止めておいて。わかった？はいはい。ラッパを忘れてきちゃった。飛んで届けてくれる？ん？飛ばないんだった。私の家に行って置いてきて。魔法のブラシ用のペンキよ。私は池へ行ってくるから。じゃあね。うわ、ねえ、新作を味見してみて。いいわ。なんだったっけ。そうそう、ラッパよ。わあ、大変。ロージーのペンキ、魔法のブラシは？アイスクリームを塗ってる。私のせいだ。マシュマロ雲だ。どうしよう。オーブンのことも忘れてた。あ、ラッパが。待って。周りを見て。あなたのおかげよ。私の？気づいてないの？あなたが飛ぶのをやめてしまったら、周りのすべてが止まってしまうっていうことよ。ジナも世界の一部なのよ。お願い、飛んで。でも飛ぶと失敗ばっかりですごく迷惑でしょ。無理よ。だから飛ばないわ。違うわ。飛べるからこそジェナなの。もっと慎重に飛べばいいのよ。それだけ。じゃあ飛んで。すぐ戻るから待ってて。食べるのって最高。ファンタジーマジックティア。わあ。ありがとうジェナ。ずっと飛んで。いろいろ片付いたらお昼寝しようっと。
投げ返すよ。うん。わあ。あ。わあ。この子は？可愛い服を着てるわね。トサカがついてる。触っちゃダメ。ファンタジーだよ。ファンタジー？漫画で読んだことあるの。ファンタジーマウンテンのこと何でも知ってるわ。ジジってロマンチストなのね。おう、アウチ。かわいそう。ねえ、うちまで連れて行ってあげよう。イエーイ。わ、分かったでしょ。あなたは飛べないの。諦めたら？もう、まだ練習中なの。私の本当の特技は時を止めること。時を止める？そんなのつまんない。これを見てよ。わあ。おお、うん、おいしい。ほら、フェリーを探しに行くわよ。あ、うん、目が覚めたみたいね。う、ここはどこ？谷よ。あなたは誰？フェリーよ。あなたはどこから来たの？ファンタジーマウンテンから来たわ。ポッタルで。あらら、頭を打ったんだね。混乱してるわ。言ったでしょ？この子はファンタジー。魔法を使えるんでしょ？飛べるの？姿を消せる？雲の滑り台は？いたわ。相変わらずのんびりしてる。はははは。さあ、帰るわよ。わあ。待って、フェリー。どうしたらそこに行けるの？ポータルを通るの。ハートの翼を探して。すぐに見つけられないかも。手を3回叩いたら頭の上。次は腰。前に飛んで、それから後ろに飛ぶ。早く動けばポータルも早く開く。最後に左足、右足、開けファンタジーポータルって叫ぶの。本当だ。これで信じてくれた？もちろん、ファンタジーマウンテンに行こう。でも、どうやってポータルを探すの？あ？ちょっと待って。すぐに準備するから。うん？ありがとう。